空の高いところに緑の島がありました。そこには力持ちのクレースが住んでいました。ある日、島ではみんながサッカーをしていました。コロコロ、トーン、僕が取ってあげるよ。クレースは木に触りました。プラッ、ポキッ。ただ、クレースは困ってしまいました。クレースはそっと考えました。僕がいても大丈夫な場所。そうしてクレースは島を出ました。そして雲の島へたどり着きました。雲の島はシーンとしていました。その時クレースは黄色の影を見つけました。こんにちは。へ、くしゃ。ごめんなさい。ユミルはペコリと謝りました。二人は少し話しました。すると木の枝に何かがひらひら。あれ、手紙が引っかかっていました。クレースが取ろうとすると、またポキ。手紙にはこう書いてありました。砂漠の島で怪物が出て困っています。クレースとユミルは砂漠の島へ向かいました。暑い風がヒューヒュー。島の人が二人を見つけました。助けに来てくれたんですか？場所を聞くと、島の人はブルブル。こっちです。そう言って家に向かいました。ダダダ。砂を歩いていると、影がぬっと動きました。怪物が現れました。コロモロ、岩を投げてきます。トーン、クレースは頭で岩を割りました。怪物はびっくり。トーン、ドーン、怪物が迫ってきます。その時クレースはユミルを見ました。クレースはそっとユミルの鼻をくすぐりました。へ、くしゅー。シュワー。地面が凍りました。つるっ、とて。怪物は怖くなって逃げていきました。もう大丈夫だよ。クレースとユミルは言いました。島の人はニコニコ。砂漠の島に平和が戻りました。力って使い方が大事なんだね。一人じゃできないこともあるね。クレースとユミルは並んで空を見ました。次の冒険がまた始まりそうです。おしまい。